こんにちは、速稼塾の久保です。今回はですね、結局わからないというタイトルでメッセージいただきましたけども、私ね、ここからね、連想するものが一つあるんですよ。それはですね、昔流星ワゴンというドラマがありまして、これがね、なかなか面白くって、何回も見てしまったんですけども、その中で中さんという、まあ、主人公ですね、主人公がある言葉を発するんですよ。それは何かっていうと、その中さんという主人公が息子たる、その準主人公、両方主人公なのかな、に語りかける言葉の中で、お前は何も分かってないなっていうふうにね、まあ、怒るわけなんですよ。そしたらその息子さんが、お前は何が分かってんだよ、親父は何が分かってんだよって言い返すんですよね。そしたらお父さんがこう言うんですよ。これがむちゃくちゃ名言だなと思って、わしも何も分かっとらんって言うんですよ。面白いでしょ。でも次の一言ですよ。ただな、何も分かってないってことだけ分かってるって言うんですよ。これがね、まさに私のずっと訴えかけたことなんですよね。何も分からないってことが分かってるんですよ。そうなんですよ。アフィリエイトをやろうが、転売をやろうが、投資をやろうが、結果はどこまでやっても何にも分かんないんですよ。その何もやんない、何も分かんないってことだけが分かってるんですよね。そう。行動しても結果がついてくるかどうか分からない、その恐怖に対して、そういうことがあるってことが分かってる。恐怖に対して進む、これ、覚悟があるんですよね。恐怖に対して勇気を持って進むときに覚悟が生まれてくるんですよ。もう全部やったけどダメだったっていうことが分かるだけかもしれないっていう覚悟をもとにやっていくんですよ。そして一歩一歩進んでいくとね、まあはっきりと分かることは今でもありません。今でも何が正しいのかね、何が本当にいいことなのか、何を信じるべきなのか分かりませんよね。分からないんだけども、なんとなくぼんやりと光が見えてくるんですよ。で、私はその光の見えていく方向に一歩一歩軌道修正しながら進むだけなのかなと思ってます。まあ今でもね、明確な不安はあります。明確な不安いくつもあります。でもその明確な不安があるということが分かってるんですよ。だから大いに勇気を持って覚悟をして進んでいけるかなと思うんですよ。で、多くの方はですね、行動してないものだから何も光が見えないと、薄ぼんやりも見えないと、でどこに行っても何も見えないんで、どこにも行かないっていうことになると思うんですよ。ここからは竹中平蔵さんの言葉を借りて言いますけども、やっぱりね、人っていうのは挑戦しないと怖くなるんですよ。行動しないと怖くなる。そして結果何もしないに同然だから、何もしないからますます怖くなるんですよ。で、私はね、アフィリエイトの世界にしばらくいて、ブログを作りまくってた頃っていうのは3ヶ月間売り上げゼロですよ。それはね、立ち止まったら不安になると思います。だから作業をむちゃくちゃしました。考える暇もないぐらい。ネガティブな考えが起きそうになったら、もうその10倍、20倍やるようにしました。うん。YouTube を投稿してる時でも、吉田さんとのね、億万長者合宿のやり取りであったと思うんですけども、アンチコメントがバババッと続いたら、そのアンチコメントを書くのが間に合わないぐらい動画の量産ドッバーンとするわけですよ。そうすると、コメント書く人がついてこれるかなと。アンチコメント、人を批判的に言うのって確かに瞬間的には気持ちいいんですけども、それをずっと繰り返してたら何やってんだって話になるんですよ。で、私としてはね、あ、悪意のあるコメントを書かしてあげるから、ちょっと量産しとくから待っててみたいな感じで動画をボワーって作るわけですよ。で、まさにアンチコメントを期待して書くようになっちゃいますよね。で、そうしてくると、どっちがね、自分に対するエネルギーなのかってことなんですよ。人を攻撃するエネルギーなのか、それとも自分を育て上げる、もしくは視聴してくださる方に一定の価値を与えるためのポジティブなエネルギーなのか、どっちがさあ勝つでしょうとかね、どっちが結果的に残るでしょうってことで、今回800話を超えるようなこの億万長者合宿の動画ね、アンチコメントを書く人続かないでしょ、ね、だから他の適当にへしゃげる人のところに行くわけですよ。でも、あ、こいつらはいくら足引っ張っても全然答えないわと思ったらね、諦めてもっと弱い人のところ行くんですよ。そうなんですよね。だから、やり続けることによって、正と邪っていうのがね、正しいことと邪悪なものっていうのが、まあ、だんだんこう振り返ったら見えてくるのかなと思うんですよ。ただしそれが正解だというわけではないんですよ。やり続けた結果、ずっとついてきてくれる人が一人でもいれば、この億万長者合宿のリレーっていうのは成功なんですよ。一人でもいればですよ。この70億も人間がいる中で、一人の人のリーダーになるってことが皆さんはできてますかね。私はできてるんですよ。なぜならこの億万長者合宿のこの動画800話超えてますけども、必ずたった一人の人はついてきてくれてるんですよ。しかも最も作業量の多い形でついてきてくれます。それが吉谷さんですよね。私が動画をいくら上げようとも視聴して作業をして送り返してくるんですよ。
でもですね、この膨大な作業を、まあ、2人でやってますけども、見てるだけの人、うん、本当に見てるだけ感謝申し上げますけども、この動画を作るっていう作業以上のことは申し訳ないけどもしてないと思うんですよね。だからこの70億人以上いる地上の中で、私と同じ熱量で同じぐらいの、そしてね、私を凌駕するぐらいのパワーを持ってる人ってのはこの吉谷さんしかいないと思うんですよね。まあ、だから負けてたまるかというエネルギーも掘り起こされますし、私が負けてたまるかっていうふうにね、エネルギーを内側から出すと、吉田さんもそれに対してまた出してくるって感じで、ドラゴンボールがどんどんね、ヒットポイントが上がるように、戦闘力が上がるように、なんかインフレが起きてるんですよ、ね、この地上でインフレを起こしていると、情報のやり取りのインフレを起こしているのはまさにね、我々だけなんじゃないかなと思うんですよ。そしてこの億万長者間のやり取りが、通常でしたら再生数1とか2になるはずなんですけども、毎回毎回一定数ね、再生されると見てくださる方がいるってことは、この2人のね、インフレのやり取りの中にこう巻き込まれていくっていうかね、一緒に歩んでくれてる人もいるってことなんだろうなと思いますね、うん、これがだから私な、薄ぼんやり見えてる光なんですよ。やれば何かができる、やったら何かが残るんではないかなってことなんですよ。皆さんもね、こうやって、何かをね、やってる姿を見て、自分でもできるかもしれないっていうふうに考えてほしいなと思います。で、実際私の速稼塾の塾生さんの中にはね、このやり取りを見て、私の動画のアップロードを見て、毎日毎日やるようになった人もどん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 生まれてるんですよね、うん、だからやっぱり誰かが何かをやれば、別の誰かにね、何かしらのエネルギーを与えることができると思うんですよ、ぜひね、そういった意味を込めて、わからないなりにやってみて、わからないけど進んでみる、そして自分は何も分かってないってことだけは分かるようなね、そんなスタンスを持っていきたいかなと思いますよね、本日は以上です。ありがとうございました。